利用などにより人間と野生動物が接触する機会が増えてきたことが原因にあると考えられているそうです。いや、急に原稿が来たんですか？そう。毎週見てるんです。あ、マジですか？ありがとうございます。あれはパパの感じ。そんな方だったっけ？あ、割れた。割れた。割れた。割れたよ。さようなら。コンプレッサーかかります。やっぱね、外すにはコンプレッサーですね。最初からね、そうですよね。電源はそこ右に下
パーに黄色い塗料がついてます。なぜでしょう。多分なんですよね、これがこうスライドベアリングってここで押さえてて、ベアリングバネがついてて、それでハンドル切った時にこの遊びがあるんです。これがうまく機能しないのか、上にグリス塗っておいたせいなのか、これがうまく機能しなくて、両方回っちゃうんです。両方回っちゃうっていうか、ここのゴムだけがこういうずれちゃったのかで、これでゴムがこのベアリングが動かないで、こいつが動かないで、このゴムでもうここでずらしてる。ずらしてる、よじっちゃう。前回もこっちの中ばらしてグリス塗って動きよくして、最初からグリスに塗ってくださいって言わなくない。いや、もともとグリスは入ってはいるんですよ、スライドベアリング。ただ大体交換するときになんかちょっとしたズレとかでもイオン出たり、一回外しちゃうとなんか、ちょっとしたズレでもダメになっちゃうとか、あとプラナイロン製だからダメになるんだ。だからショップとかだと足回り交換するときは毎回これ新品に交換しちゃうと、イオンの原因になるからって。このやつを金属のやつに変えちゃおうかなとか、ゴムの代わりにプラス金属プレートのスライドベアリング多分そこがうまく機能しないからよじれて、そのよじれ音がギギギギギギ毎回ハンドル切るたびのギギギギギで完全にずれてゴムがちぎれてその隙間からバネが当たって、でここに黄色い塗料がついている。このゴムはずらして、だからあんまり変なとこにグリスアップしちゃうのもそこも回っちゃうから良くないのかもしれない。なるほど。元のとこまで一緒になって動いちゃったらね、グリス交換。夕方って誰か言ってたけど、危ねえ。日本ほど大
後ろが鳴ってる。ならない。帰ってき帰ってき。終了。さあ、何日持つかな。まあどうぞ。え、どうぞ。あ、じゃあいただきます。ないって感じ。こんばんは。こんばんは。俺だ。今。うなぎだ。お、じゃあ餃子だ。餃子です。いただきます。一応今日はほら父じゃない。何にもなかった。あ。降ってきた。やばい。ちょっと探そう。あれば便利かな。じゃあお邪魔します。おーい。うわ、また明日。また明日。お邪魔します。